かの者を守りたまえ。その一撃に加護を。大地の牙よ、食らい尽くせ。負けはせぬ。まだ切る。かの者の剣となれ。
強くなったな。ローガ。あばよ。負けるわけにはいかんぞ。てな。くそ。これで終わりだ。かの者の剣となれ。かの者に力を。かの者を守る盾となれ。かの者の剣となれ。かの者を守りたまえ。かの者の剣となれ。癒しの力よ。かの者の傷を癒したまえ。わしにもまだまだ先がありそうじゃな。バカな。やったね。ホーリーロッドを手に。ラーナ。アルハザードのいよいよ。さあ、光と長き年、我らが光の末裔よ。この剣を振るい。これがまばゆいし。ラングリッサン、今ラングリ、私たちのお互いを信じる心。私、よし。ここまで。力を合わせま。力の続く。最後まで。私は、行きましょう。みんな、よし、行こう。ベルゼリア城へ。どうだい、エルヴィン。オイラのこと見直した。ラングリッサーに眠る真の力を目覚めさせる鍵となるホーリーロッドを手に入れた一行は早速儀式の準備を行った。これ
の力で平和を作るんだ。エルヴィン、もっとオイラを頼ってよ。